I'll write to you. Will you answer? Of course. Wonderful evening, wasn't it? Yes, thank you very much. When I come back, we'll go there again. Yes. That'll be our place. That's where we'll always recapture this evening. Do you think we'll ever see each other again? I think it's doubtful, don't you? MGM の傑作の一つね。ねえ、せいちゃん。この頃の映画ってどうして本当みたいなお話ばっかり作るのかしら。ねえ、雲に乗って飛んだり、お馬が口を利いたりするような映画が見たいわ。お嫁に行って、子供を産んで、おばあさんになって意地悪になって死んでしまうなんて、ちっとも面白くないじゃないの。そんな人ならどこにでもいるわ。じゃあ君のこと映画にしたらいいじゃないか。どうして。子供のくせに子供らしくなってさ、涼花の令嬢のくせに暴ずれでさ。子供、せいぜい私25よ。立派な大人よ。何さ、あんたはチョンガのくせに。変な言葉使うなよ、とってもない。私は明日から奥様よ、一人前よ。あんたとは違うわよ。お腹減った、せいちゃん。あ、ケチの野郎だ。もずもず、うるせえな。もずもず、うるせえ。ダメじゃねえですか、こんなとこ止めちゃ。危ないじゃないの。ぼやぼやしてんのね。あんたがお嫁に行くみたい、上の空で。そんなことないよ。そうよ、上の空よ。君滑れんのかい。滑れん。そこへ。言うなよ。本当に滑れんのかい。ちょっとしたもんよ。Thank you.
ぼう。心配なんだよ。ちょっと待ってね。いや、君もカメラマンとしてなかなか活躍してるそうじゃないか。それに女の子を連れてスケートに来るなんて、その方も相当派手にやってるだろう。おい、なかなかしゃんじゃない。君の恋人か。まあいい、適当に来るやりたまえ。おい、エンド、パリに一杯飲んでこうじゃ。あの秋の新橋の名バリコンしたんだ。そいつもハルコが言ってたよ。ついてきてちょうだい。いいか、シャワルの若い女はな、ずっとお世話になる。貴様を教えたなんてはいかんだ。ええ、おい、派手に見えて力って、それか、素直に見えてそうではない。いくら好きだからといって、次に結婚を申し込むな、不意で。俺などあぶりじゃないのな。なんて気持ちは知ってる。若い女をぐっと把握するんだ。おしだよ。はい、忘れ物。お父様、こんにちは。パパはお留守番、ママと一緒に。あ、そうですか。ねえ、おじさん、この人ね、とってもシャコの天ぷらが好きなのよ。たくさん食べさせてあげてね。わかりました。他もたくさんだ。あら、あんたちっとも食べてないじゃないの。この人ね、とっても大食いなのよ。戦争に行って胃袋が大きくなったんですって。本当に僕、なんだか食べたくないんだ。そういえば、お嬢さんの方がよく召し上がりましたね。私はね、わけがあんのよ。明日からちょっとしかいただけないの。いや、そうですか。いらっしゃいです。せいちゃん、これからどうしよう。え、どうしようって帰らなくてもいいのかい。忙しいそうだよ、前の日ってものは。お袋に言われたよ。お嫁に行く前の日は本来ならうちで何か片付け物するんだ。さ、何も片付けるの。せいちゃんのママは美人だから、ラブレターでお風呂でも炊いたんじゃない。お会いに来たま、せいちゃんの手紙ぐらいじゃ手沈みだって怒りゃしないわ。お嬢さん、ご飯召し上がりますか。そうね、私先生いただくわ。えい、もう6時だよ。あ、7時だ。せいちゃん、あんたこのまま私を帰らすつもり。どうぞ。ね、お願いだから私を退屈させないでよ。私今夜のこと思うと憂鬱なの。パパだってママだってもう私に言うべきことは何もかも言っちゃったらしいのよ。変に昨日あたりからよそよそしいのよ。変なもんね、お嫁に行くって。2、3日前から親子でまるで他人になる練習してるみたいなことするのね。呆れたわ、パパなんか。まるで私のこと汚いもんでも見るみたいな目つきで。まさか。本当よ。ホール行こう。へえ、あんた踊れるの。暖かいのね、中は。ああ、取り切れだろ。暖房してあんのよ。そうかい。あ、痛かった。うん。でもせいちゃん、なんだか変よ、あんた。何が。音楽と合わないもの。あんたこれタンゴよ。タンゴかい。タンゴよ。自分はトロットだとばっかり思っていた。自分はだって上がってるな、せいちゃん。タンゴと分かっても直しようがないよ。トロット以外知らねえんだもん。スマートだなんて自慢してたくせに。君のスケートと同じだよ。おあいこね。いいわ、我慢してあげる。踊っちゃえ。
よ、そんな怖い顔して。下手に言ってる時も君忘れることなかった。変な人急に何よ。僕君のこと好きなんだ。私だってせいちゃん好きよ。違うんだよ、君のとはちょっと違うんだよ。自分は疲れたのね、すみません。休みましょう。マチコさん、変ね、明日は。そうよ、もちろんそうよ、ね、やっぱりそうね、私の記憶確かなのね。確かよ。今日は変ね。ちっとも変じゃないわ。今日は今日、明日は明日。そうね、ちっとも変じゃないわ。でしょ、ね、知らなかったね、スマートな方ね。キャメロンに似てるわね。どうかしら。羨ましいわ、あんな方とご結婚なさるなんて。ああ、違う、分かってますよ。もうお邪魔しませんわ。はい、さようなら。いずれ明日改めて。時計見るのやめてくれない？してるわよ。時々何気なく腕を伸ばしていたので時計見てる。私嫌なの。だって今夜きりよ、私の自由な時間って。キョウちゃん、何しろ時計見んのやめてくれない？うん、じゃあよし。止めてると見るから、その中入れといてね。つまんなくなっちゃったわ。何や。何もかも。